イーベル芸術工房のロボンです。今日の雑学は3桁の電話番号特集ということで、知っているときっと助かる様々な3桁の電話番号を紹介していきたいと思います。それでは行ってみましょう。電話番号案内。新幹線列車通話。新幹線に乗っている相手に対して車内呼び出しをしてもらって通話させてもらうサービスです。相手と連絡できてもできなくても108円かかります。ご存知、警察110番。線路受付確認。回線がつながっているかどうか確かめる番号です。つながったらすぐ切れます。電話の故障相談サービス、公衆電話からのみです。お話し中お調べ。登録した番号の相手が話し中なのかどうか調べてくれます。電報の申し込み。電話の親切意見、各種ご相談 NTT です。事故、海上事故、海上保安庁に対する緊急通報です。ご存知、火事、救助、救急車の緊急通報ダイヤルです。ナンバー通知、かけた電話に最後にかかってきた番号を知らせてくれるサービスです。1回30円です。迷惑電話お断り。着信したくない電話が来た直後にこの番号にかけて登録すれば通話ができなくなるサービスです。通話したい相手が通話中の場合、この番号に登録すれば相手が通話を終えた時にお知らせしてくれます。これも30円かかります。こちらもご存知、災害伝言用ダイヤル、重要です。これもご存知、天気予報、消費者ホットライン、消費生活相談窓口を案内してくれます。児童相談所、全国共通ダイヤル、最寄りの児童相談所につながります。どうでしょうか、知らなかった番号も多かったんじゃないでしょうか。知っているといざという時に役立つかもしれません。それではロボンの雑学、また明日。皆様からのコメント、感想、どしどしお待ちしております。